これはいつか四万十ウルトラマラソンを走る日を夢見て、激坂上り下りだけで走行距離100キロメートルを目指した男の挑戦の記録である。四万十ウルトラマラソンオンラインチャレンジ、参加ランナーの皆さん、こんにちは。ランネットチャンネル編集長のカズボンマイエです。チャレンジ18日目、残すところ10日となりました。私はですね、激坂の上り下りだけで100キロを目指すというチャレンジを続けておりまして、これまで都内の9つの激坂を制覇してまいりました。記念すべき10番目の坂はこちら、目黒区の蛇坂になります。その名の通り曲がりくねった急勾配、さらにはこの階段部分を要するという、相手にとって不足なしの激坂です。今回のチャレンジにあたりまして、生まれて初めてサポートグッズ、このインソールですね、世界にただ一つ私だけのインソール、カスタムバランス、そしてこのプレシオーネカーフ、プレシオーネアーム装着してみましたが、これがね、実に相性がいいと言いますか、非常に守られている安定感を感じまして、さらにダメージが蓄積してきた膝にフィルミスタ2を装着することにしました。フィルムのように薄く安定感をもたらすランナーのための新世代サポーターです。四万十ウルトラ激坂チャレンジ10の坂、目黒区蛇坂、それでは走らせていただきます。ここから階段に変えます。5キロを超えました。驚いたのは階段部分の方が楽だということですね。それから若干膝に違和感ありましたが、ニーサポーターのおかげで全く心配なく走れてます。四万十ウルトラ激坂チャレンジ10番目の坂、蛇坂、いい坂でした。ここまでの激闘でですね、若干この膝に痛みというか違和感があったんですが、今日のこの膝のサポーターフィルミスタ2のおかげで、安心して痛みなく走り切ることができました。残り30キロを切りました。
今週末は私は下関海峡で、フルマラソン湯枝真理子さんと対決をいたします。しかしこのフルマラソンはたったでは継続いたしません。あくまでこの激坂のみで、この100キロを到達したいと思います。それではしばらくちょっとお休みをいたしまして、最終週、また引き続き皆さん頑張りましょう。